足の裏1回合わせます。で、体の前でひし形作りましょう。この状態で真正面に体倒していきます。お尻や外もものあたり伸びれば OK です。理想はおでこが足につくことですが、どうでしょう皆さんつきますか？つかなくても最低でも肘が床につくぐらいまでは行ってほしいです。呼吸止めないようにしましょう。いまいちお尻外もも伸びないよって方は、足をもうちょっと前に出してみたり、体をもっと前に倒してみたり、逆に足を手前に引いたりして、お尻外ももが伸びる位置探してみましょう。これも1回で変わるので楽しみにしててください。OK。そしたらこのあぐらみたいな状態からですね、右足を左、こっちに持ってきましょう。で、両手でこの足をお腹にぐーっとつけます。右のお尻のストレッチです。なるべくピンと姿勢垂らしましょう。右のお尻伸びてればそれで OK です。もしこの体勢できないよって方は、この右足、ちょっと前、この辺でも全然 OK です。頑張れる人は、なるべくこの右足、お腹にぐーっとつけて、ピンと姿勢垂らす。そうするとね、右のお尻、かなり伸びてくると思います。この時、肩にこう力入りがちなので、力抜いて、呼吸は止めないように意識をしながら、右のお尻のストレッチやっていきましょう。OK です。そしたらですね、一回両手で右足持ちます。こんな感じで持ちます。肘に引っ掛けれる人は肘に引っ掛けて、なるべく高い位置で、こうゆらゆら揺らしましょう。こんなに上がんないよって人は、こうやって手で持って、この辺でもいいです。なるべく自分ができる範囲で高い位置でゆらゆらしましょう。頑張れる人はこうやって肘に引っ掛けて、なるべく高い位置で、呼吸止めないようにしましょう。で、あんまりね、肩こう力入りすぎたりとか、呼吸止まらないようにしましょう。慣れてきたらちょっとずつ高い位置でゆらゆらやれるといいと思います。呼吸は止めないで、肩あんまり力入らないようにしましょう。よし、OK。そしたらですね、右足ちょっと前に出しましょう。この状態で体真正面に倒していきます。右のお尻、外ももあたりのストレッチです。これもね、おでこが床につくのが理想ですが、僕もちょっとまだつかないです。伸びますか？お尻、外もものあたり。いまいち伸びないよって方は、もうちょっと足を前に出したりとか、体をね、斜め前に倒したりとか、もしくは足を手前に引いたりして、この角度、右のお尻、外ももあたり伸びるなーって角度、探してみましょう。で、これ終わったらね、右足が伸びてることを実感していただきます。楽しみにしててください。よし、OK。そしたらもう一回両足伸ばしましょう。こうすると、右足が伸びてるの、皆さんわかりますか？変化実感できますか？続きやっていきましょう。そしたら次は足を伸ばします。膝を伸ばした状態で前屈していきましょう。呼吸止めないようにして、反動つけながらでいいです。どんな硬くてもつま先にこう指先がね、触れるぐらいまではいってほしいです。理想はこの手首がつま先につくことです。でもね、できなくても大丈夫です。この膝裏とかね、裏もも、背中あたりが硬いとできないんですが、こうやってね、毎日のように習慣化ゆるーくしていけばできるようになりますので安心してください。で、毎日できない人はね、最低でも週に1回できればね、十分習慣化って言いますので、ゆるーくズボラにね、頑張っていきましょう。OK。そしたら、次、開脚できるところまでしましょう。で、そんな限界まで開くっていうよりも、ある程度開いたら、この状態で、つま先、内、外、ねじります。こんな感じです。限界まで開くとね、あんまり動かないんで、ちょっと限界より緩めぐらいで、つま先、内、外にねじる。きつかったら手を床について、こんぐらいでもいいです。で、慣れてきたら、ちょっとずつ広げていく。呼吸を止めないようにしましょう。で、あんまりね、肩、こう力入らないようにしましょうね。皆さんどうですか？ついてきてますか？もしきつかったら、再生速度調整したりとか、各種目のね、最後の10秒サボったりしながら、ズボラにやっていきましょう。OK。そしたら一度、体育座りです。体育座りしたら、両手で、こう、裏ももを抱え込みます。こんな感じ。で、このままおへそを覗き込むようにして、背中を丸めるわざと猫背を作ります。背中のストレッチなんですが、皆さん伸びますか？硬い人は裏ももが伸びるかもしれません。もしもいまいち伸びないよっていう方は、もうちょっと膝伸ばして、両手で抱えて、おへそ覗き込んでみたりとかしましょう。裏もも、背中あたりが伸びると思います。なるべく目線は、おへそでしっ
かり背中丸める。わざと猫背を作りましょう。呼吸止めないで。オッケー。そしたら、両手で裏もも叩いていきましょう。裏もものマッサージです。さっきからね、ちょいちょい右上にコメントが出ると思うんですが、ズボラストレッチでね、実際に痩せた視聴者さんの声です。本当にね、早い方で1週間ぐらいで変わる方もいますね。で、僕個人的におすすめなのは、太ももとかウエストとか気になる部分をね、なるべく定期的にメジャーを使って計測しておくと変化がわかりやすいと思います。今この軽くグー作って裏もも叩いてます。痛気持ちいいぐらいでやっていきましょう。呼吸止めないで。頑張って頑張って。よし、オッケー。そしたらですね、次は、ちょっとこんなあぐらみたいな状態にして、左足を右、こっちに持ってきます。で、両手でこの足をお腹にグッとつけましょう。左のお尻伸びる感覚ありますか？なるべくピンと姿勢垂らすと、より伸びてきます。この状態できないよって方は、左足ちょっと前、この辺でもいいです。左のお尻伸ばすことが目的です。伸びてればそれで OK です。多少ね、僕と違うポーズになっちゃっても大丈夫です。肩はあんまり力入れすぎない。呼吸は止めないようにしましょう。で、基本的にね、この動画投稿した直後、なるべく僕コメント見て返すようにしてるので、気軽にね、コメントいただければと思います。よし、OK。一回足戻しましょう。で、左足を両手で持ち上げます。こんな感じです。肘にかけれる人は肘にかける。こんな上がんないよって人は手で左足持つ。こんな感じでいいです。で、なるべく高い位置でゆらゆらしていきましょう。ゆらゆらーっと。無理ない範囲でいいです。頑張れる人はなるべく高い位置。で、この時ね、あんまり肩に力入りすぎないようにしましょうね。頑張って頑張って。どうしてもきつかったらね、低い位置でも全然問題ないです。できる範囲で OK。何もしないよりもね、この動画クリックして、こうやってやってる時点でもう素晴らしい。全然ズボラじゃないですから。頑張りましょう。OK。そしたらですね、ちょっと左足、体の前に出しましょう。で、体の真正面に倒していきます。左のお尻、外もも、この辺が伸びてれば OK です。どうでしょう？伸びますか？いまいち伸びないよって方は、左足もうちょい前に出したり、ちょっと手前に引いたりとか、もっと体を倒したりとか、斜め前に倒したりして、左のお尻、この辺がね、伸びる角度探してみましょう。呼吸は止めないようにしましょう。もしきつかったら、各種目最後の10秒サボったりとか、再生速度調整しながらやってみてください。で、再生速度の変え方、わからない方は概要欄にね、再生速度の変え方、説明貼っておきます。OK です。そしたら、もう一回両足伸ばして足の長さ見てみましょう。こうすると左右揃ってるはずです。揃ってない方は短い方を少し多めにストレッチやってあげましょう。そしたら、体育座りの状態作ります。左足を右足に乗せます。こんな感じです。で、なるべく、足を胸に近づける姿勢垂らす。こうすると左のお尻伸びてくるはずです。このポーズできないよって方は、一回足を伸ばして、この状態で左足を右足に乗せる。それで、こんな感じでも OK です。目的は左のお尻伸ばすこと。これぐらいでも全然 OK。頑張れる人はなるべく足を胸に寄せて、ピンと姿勢張る。呼吸は止めないようにしましょう。自分のできる範囲でいいです。誰かとね、競争してるわけじゃないんで、ズボラにゆるーく習慣化していきましょう。OK。では、逆いきます。右足を左足乗せます。で、こんな感じで足をなるべく胸に近づけます。右のお尻伸びてくれば OK です。ピンと姿勢垂らしましょう。きつい人はね、これぐらいでも全然 OK です。僕と同じポーズすること目的じゃないですからね。今は右のお尻が伸びてる感覚あれば、それで目的達成です。呼吸ね、止めないようにしましょう。なるべくコメント返すようにしてるので、こんな些細な疑問でもね、コメントで聞いていただければと思います。よし、OK。そしたら一度あぐらの体勢に戻りましょう。ついてきてますか？大丈夫ですか？右手、右肘床につきます。左手万歳します。左の脇腹、脇の下伸びてれば OK です。これね、ポイントは誰かに指先を引っ張られてるイメージで、向こうに向かってぐーっと指先伸ばすと、
脇腹、脇の下、より伸びてくると思います。真横に倒したりとか、斜め前に倒したりとか、この角度伸びるなーっていう角度をね、自分で探してみましょう。どの角度が正解っていうよりも、左の脇腹、脇の下、この辺が伸びてれば正解です。呼吸は止めないで。誰かに指先引っ張られてるイメージで。よし、オッケー。逆行きましょう。左手、左肘を床について、右手万歳します。右の脇腹、脇の下、伸びる感覚あれば OK です。伸びますか？よく質問いただくんですが、この時、この反対のお尻がこうやって浮いちゃうんですけど大丈夫ですかっていう質問が来ます。全く問題ないです。目的は脇の下、脇腹、ここ伸ばすことです。そこが伸びてれば浮いちゃってもいいです。いまいち伸びないよって方は、指先を誰かに引っ張られてる意識、もしくは斜め前とか、真横とか、いろんな角度試して、この角度伸びるなって一応ね、探してみましょう。よし、OK、よく頑張った。じゃあ次、裏もも伸ばします。右足を伸ばしますよ。で、右足の方に向かって体を倒します。右の膝の裏もも伸びてれば OK です。掴める人は右手でつま先掴みましょう。掴めない人は、ここでも全然 OK です。これね、掴めない人、そんな難しい話じゃなくて、シンプルに、膝の裏ももが硬いだけです。座りっぱなしとか、運動不足とかね、で硬いだけなので、こうやってやっていくうちに、絶対ね、手でつま先触れるようになりますので、頑張りましょう。どうしても誰かと比べてね、なんか自分ができない硬いなって思っちゃいがちなんですけど、でもね、昨日の自分よりも今日、一歩でも柔らかくなってれば、それで進歩です。大丈夫です。頑張っていきましょう。OK。